フェムトーク。さあ始まりましたフェムトーク。この番組は私青木さやかとロート製薬の社員さんたちが女性特有の健康課題や体の悩みについてぶっちゃけトークを展開しまして、視聴者の皆さんの心と体をちょっと軽くなることを願っていくトークプログラムでございます。さあこんにちは、ロートネーム青木こと青木さやかでございます。そして今日一緒にお話しするのはこの方たちです。ロート製薬の学術担当のかほちゃんです。よろしくお願いします。お願いします。営業企画担当のちいこです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お二人は担当が違いますけれども、はい、会ったことあるんですか？大きく見ると同じ部署で、うん、同じブランドを担当してたこともあるので、はい、はい、仲良しです何でしたっけ、何担当でしたっけ？学術。学術、はい、学術って何ですか？ドラッグストアの販売員さんに商品の、うん、説明をする、説明をして売り方とか、うん、どんな方に試していただきたいかっていう、そういうのを教育するような部署です。はあ、だからドラッグストアの人に聞くと全部答えられるんですね。はい、そうですね。そして何担当でしたちいこさん？はい、営業企画担当です。営業企画っていうのはお店に置いてあるディスプレイとかあると思うんですけど、商品をこう並べる、うん、ああいうのを作って商品の魅力を最大にこう店頭で表現するっていうような、まあ、営業の武器を準備する部署になります。ポップとか、あ、そうです、ポップです。ポップとか販促物も作る部署。どちらが先輩なんですか？先輩です。あ、4つほど。あ、4つほど、はいはい、大先輩です。あ、じゃ若干だいらない、だいらない、はい、さあ今回のテーマですね、膣感じだ症についてなんですけれども、はいはい、もしかしたら生まれて初めて言ったかもしれません、膣感じだ症、うん、前回ね、デリケート部位のトラブルについて、うん、フェムトークでやらせていただいたんですけれども、セルフケアができるものとちゃんと医師にかかってくださいっていうものがありましたけれども、うんうん、はい、今回はこの膣感じだ症っていうのは医師にちゃんとかかってくださいねっていう病気の方のものですよね、はいはい、でどういった病気かっていうものをちょっとお聞きしたいんですけれども、お二人はこの膣感じだ症にかかったことありますか？はい、あります、はい、ありますか、はい、どれぐらい前に？私は大学生で初めてかかりました。ちこさんは？私は7年前もう社会人だったんですけれども、はい、かかりました。何しろその膣感じだ症っていうと、うん、イメージですけど、うん、むちゃくちゃかゆそうな、うんうん、イメージありますけど、合ってますか？はい、めちゃくちゃ痒いです。ほう、どんな感じの？この世の最大級の痒みが全身にこうグワッとくる、いても立ってもいられない痒み、うん、痒いのは全身じゃなくて膣なんですか？部位が痒いんですけど、もうそこにしか集中できないぐらい、うん、なんか仕事にもね集中できないぐらい、そこの痒みでいても立ってもいられなくなるぐらい辛かったです。はい、書くわけにもいかないですもんね。そうです、書けないので本当に痒くて、本当にもう生き地獄っていう感じ。生き地獄、生き地獄って思ってます。痒いって辛いですもんね。いや本当に辛かった。どうしてたんですか？どういうふうにその痒い時、うんうんうん、仕事してるじゃないですか、どう乗り切ってたんですか？やっていいですか？やる？立っていいですか？私書けないじゃないですか、恥ずかしいとこなので、はい、なのでこうやってジョギングすることでかゆみをちょっとかくっていうか、こす、うんうん、る感じでかゆい。うわー、辛そうだな。かゆいけど笑ってるっていう、友達にもバレちゃいけないし、いい周りにも知られたくないか、こう耐える。あ、な、確かにバレたくない、うん、それでかゆみ収まるんですか、ジョギング？正直気休め程度で収まらなかったですね。うわ、辛い。ちこさんは？はい、私もとにかく集中できなくて動けなくなって、はい、結構会社にいる時はお手洗いに駆け込んで気持ちをこう沈めたりとか、家にいる時は氷を当てたこともありました。あ、どうでした？なんか良さそうだけど、熱くなる、痒くなる感じを抑えたくって、一回冷やすとちょっと落ち着くっていうのがあったので。最初にその気づいた時はどういう状況だったんですか、覚えてます？
あの痒みはですね、初日からいきなり最初から痒いわけじゃなくて、うん、なんかムズムズするな、うん、痒いな、膣がってことですね。そうですそうです、あれっていうのから始まって、はい、それと同時に、はい、織物が普段自分が見ている織物と違う形状のものが、うん、どういう感じですか、カッテージチーズみたいっておっしゃる方もいますし、うん、あの木綿豆腐をこう手でギュッて握りつぶしたぐちゃぐちゃもろもろってしたやつとか、酒かすみたいな白っぽい、じゃ結構固形のもん、あそうです、白っぽいペーストみたいなのが出てくるので、うん、おかしいなと思って、うん、そしたらそこから見るも見るももう痒くて痒くてしょうがなくなって、うん、これはただごとじゃない、うん、病気かなって気づきました。痒みって時折あるじゃないですか、はい、でも膣感じだ症の痒みとはわけが違うわけですね。違う、全然違います、うん、全然違う、内臓痒いんです。内臓痒い、痒いんです。どういう状態ですか？手が届かないので、手が届かない、何ともできないこの痒みっていう、手が突っ込めるなら内臓まで手を入れて、うわー辛いですねじゃあその異常な痒みといつもと違う織物っていうのが、はい、その膣感じだ症ではないかって、はい、まあ思った方がいいわけですね。それがあったら、そうですね、あの感じたことのない人生最大級のかゆみと織物の変化でこう白っぽいもろもろしたものが出た場合は、うん、恥ずかしがらずにちょっと病院に行っていただけるといいなって思います。今感じたことのないと感じたをかけました割れました。そうなの？違います。それすぐに病院に行ったんですかって。私はまだ二十歳そころだったので、うん、行きづらいですよね。もうで自分のことをえ違うけどどうしようって思って、親にも言えないし、性感染症かもしれないと思いましたし、思い込んじゃったので、ね、恥ずかしいが勝ってしまって、うんうん、私の場合はちょっと病院に行かず耐えてしまったんですね。でも運よくちょうど1週間後に生理が来たんです、うんうん、で生理が来るとその出血しますよね。多分その出血と一緒に菌が洗い流されて、うん、運よく自然治癒したので普通に生活に戻れたので、ラッキーでした。じゃああれ何だったのかなって感じだったんですか？そうです、最初は過ぎ去ったもの、あれは何だったんだろう、あでも助かったみたいな感じで終わりました。ちいこさん病院に行きました？はい、私は病院に行ったんですけれども、その痒みがもう限界に達した時に、うん、あの会社のトイレに立てこもって30分ぐらい悩んだ結果、うん、これはカンジダ症かもしれないなと思って、うん、すぐ下の病院に駆け込みました。この会社のここの下の、はい、婦人科があって、はい、もう助かったなと思いながらこう駆け込みました。なんて言ったんですか？あの症状を伝えて、とにかく痒いのでどうにかしてほしいですっていうので、うん、あのお話ししたらもう多分それはもう感じた症ですねっていう。パパパカパ、膣感じた症っていうのは一体何が原因で起きるんですか？もともと体内に持ってる乳酸菌とか感じた菌とかいろんな菌を私たちは皮膚の上に持ってるんですけれども、はい、原因は一般的にはストレスで、はあ、抵抗力が落ちて、でその持ってる菌のバランスが崩れてカンジダ菌がうわーっと増えた結果痒みが起きたり、織物の変化が起きる、これが膣カンジダ症っていう病気になります。じゃあ誰でもなる可能性がありますね、はい、今の聞いてると、うんうん、なんか20代から60代の女性の5人に1人はあのかかると言われているような珍しくはない病気というか。じゃああれですか、一度もその性行為をしたことがない人でもかかりうる？おっしゃる通りです、はい、そうなんだ。その時どうでした？感じだし痒くなった時にあのご自身の体力が落ちてたなっていう記憶ありますか？あります、今思えば。ああそうなんですか。大学生だったので、はい、あの理系の大学に行ってて、うん、一生懸命なんか菌つながりなんですけど、私菌の研究してて、はい、菌の生活に自分が合わせて実験をしなきゃいけないので、結構夜中とかすごく生活リズムが崩れるような。菌って夜中に起きてるんですか？菌はあの一番元気な時に植え替えないと生き続けられないので、うん、この育ててる菌くんの
元気な時間が23時に来ちゃったら23時に植えないといけないんです。だから菌に合わせてたそうなんだ。そうなんです。なので自分でコントロールできない結構激務な生活とアルバイトもしてましたし、それを全部全力投球してたので、寝れないね、今思うと寝てないとか、栄養取ってない、あのいいご飯を食べてなくてコンビニのご飯をシャシャシャとかカップ麺とかだったので、そういう生活で抵抗力が落ちてたから、そりゃかかるよねっていう状況でした。バランス取れてる食事をしてなかったので、体力が落ちてた、はい、パパパカッパ。メールでもですね、あのカンジダ症の体験談が来ておりますのでご紹介したいと思います。メールです。知ってます。サッチーさんからです。膀胱炎の治療で抗生物質を飲んでいた直後に膣カンジダになりました。とにかくデリケート部位が痒くて脳内が痒いという概念にハックされた状態に、今思えば膀胱炎の段階で体を休めるべきだったのに抗生物質を飲みながら働き続けちゃったなと。あんなトラウマになるような痒みを経験するなら体力を過信しなければよかったなと思っています。うなずいてますね。わかります。今思い出したんですけど、私もその時体を酷使してたので蓄膿症になったんですよ。副鼻腔炎、はい、でその副鼻腔炎がしんどくて耳鼻科に行って抗生物質をちょうどもらってて、本来だったら副鼻腔炎になるぐらい体が疲れてるので。疲れると副鼻腔炎ってなりがちなんですか？私は副鼻腔炎実は3年に1回ぐらい繰り返してて、そういうこれ一つのバロメーターになってて、副鼻腔炎になったらもう休めと体が言ってる。でも実験で菌くんをね育てなきゃいけないから抗生物質を飲みながら無理して働いてたんですよ、はい、なのでそれがやっぱ抵抗力が落ちるのにさらにつながったので、この方も多分膀胱炎から始まって、この人は疲れると膀胱炎になりがちなんだね、はい、ですね。私もそういうとこある。本当ですか、うん、じゃあ膀胱が一つのバロメーターです。そうだと思う。昔なんかあのお笑いライブに出る時にこう、なんかこう何々何々青木さやかって呼ばれるんだけど、紹介文みたいなやつが、はい、最初の紹介、そう、はい、自分で考えたのが、はい、月曜膀胱炎青木さやかって笑ってなんでかっていうと、土日にバイトすごいして月曜日になると必ず膀胱炎になってたっていう。やっぱ疲れとストレスと自分でコントロールできないスケジュールだと菌に負けちゃうみたいですね、無理をするってことはあんまり良くないんですね、そうですね。症状が出たら本来休めるなら休んであげるとすごくいいんですけど ね。先ほどちいこが言ってたように5人に1人がなることもあるので、そんなに特殊な病気でもないので恥ずかしがる必要もないし、痒みと織物の変化があれば迷わず病院に行ってほしいなって本当に思います、いつもフェムトークをご覧いただいている皆様にお知らせです。こちら、私青木さやかの新刊50歳始まりの音しか聞こえないのサイン本を抽選で10名様にプレゼントいたします。ご応募お待ちしております。さて、番組フェムトークでこんなことを話してほしい、ここをもっと掘り下げてほしい、女性特有の悩みなど番組へのご要望感想なども添えてご応募お待ちしております。宛先は ft@loto.co.jp まで。皆さんご応募お待ちしております。フェムトークでは皆様からのメールをお待ちしております。宛先は ft@loto.co.jp までよろしくお願いいたします。生理、織物、デリケート部位の悩み、妊活、更年期、そして私の中の鬼影ホルモンバランスのことや匂いケアについても皆さんのお悩みやエピソードをぜひお寄せください。そして最新の生理用品情報や VIO 脱毛情報も引き続きお待ちしております。パパパパ